ねえ、大熊さん、ここまでして隠れる必要はあるのかな。どこにいてもあけびさんは目立つので、いっそのこと対象物から完全に身を隠す必要があります。そっか。あ、誰か来ました。師匠リオナさん。これだとよく見えませんね。探し物でしょうか。あれ？I can't see very well from in here. Is she searching for something?